他のストリートダンスと違うところは消耗が激しいところです。体力以上のエナジーみたいなものを必要とするダンスで、フィーリングみたいなのを音楽に投影して表現できる、自己表現できるダンスだと思います。で、僕にとってはシカゴフットワークっていうのは、そうですね、まあ、運命を変えたっていうか人生を変えてくれた、とても素晴らしいものです。 It's more than music. It's more than dance. It's a culture. 日本のフットワークはなくならないと思います。Never die.